辞めてった人間が大体30人ぐらい、名誉をしない、改革をしない、全部それ PDF で最初配布して、みんなタブレットで見たらこんなことしなくていいのになとか聞いてはくれるんですけども、最終的にお前やれよ、現場を動かすのが仕事なのに、現場を動かす前の仕事でこんな何日も潰して変えちゃうと、結構やっぱり短縮できる部分は結構あると思います。こいつに負けるわけにはいかないとか、上司たるものとか、わけのわからない言葉を上にくっつけてしまうので、僕が皆さんと同じ年代になった時に抱えちゃいけないなって思って、すごいためになりました。夜遅くて朝早くて、で子供が0歳と、1歳、今はもう2歳ですけど、子供がいて、でその社内アンケートに、まあ、その時の現場職員にもう好きなだけ書けと、好きなこと書けと言われまして、で好きなこと書いたんですよ。そしたら建築リムの部長が、まあ、ヒアリングに来まして、でその時に結構文句、それにまあ非常に腹が立って、危機感のなさ、人が辞めてってんのに、まあ、社内はあいつ根性ないなぐらいの雰囲気で、辞めてった人間が大体30人ぐらいいるんですよ。それにもかかわらず、まだ辞めていくのを止めようとしない、改革をしないっていう風な会社の雰囲気にだいぶ危機感を持ったっていう話ですね。ざっくり言うと、辞めてく会社の状態を何とかしなきゃいけないと言っているバーサス、それを一切危機感として捉えていない会社にの構図で今戦いを仕掛けた結果、現場から降ろされたよと、はい、周りはやらないといけないと言いつつ何も行動を起こしてない状態で、僕は行動を起こそうと、まあ、武田さんの案を借りて提案していくけど、その提案を否定するだけで新しい提案をしてこない、自分ごとじゃないというか、はい、そうです、関係ない、うん、続きまして、皆さんの会社どうすかっていうのをちょっと話だけ聞けると嬉しいかなと思います。今年から地元の会社に転職してきたんですけども、はい、まあ、前の会社がまさに今言った状態と全く同じような状態でした一人が意見しても何も変わらないのかなっていうことを思いながら、僕もともと建設の仕事してたんですけど、まあ、部署変わったからこそ今できることいろいろできてるのかなっていうのもあったり、うん、設備の単品工事の監督ってやっぱ見る業種少ないんで、あ、こんな楽な仕事あるんだなって感じるんですけど、もともとその業務してる人ってやっぱりこんな大変なんだってやっぱ言うんで、勤務時間長かったりとかですごい苦労してて、結構人辞めてってんですか？前年度で5人ぐらい辞めてます、うん、10人ぐらいしかいない部署で5人辞めてるんで、30人40人ぐらいの企業規模だったらどうしても社長一つで会社ってすごい変わるんですけど、社長自体が決断を下せない人だったっていう。そんな一方、若者から見てっていう話をちょっと聞きたいな、古臭くねえかそれって思ってる部分ってあるんですか？ああ、めっちゃあります。そうですか、業界で一番感じるのはやっぱ紙が多いですね。本当に会議してて書類先輩が作ったやつをホッチキス止めたりとか、人数分バーって集めたりとか、全部それ PDF で最初配布して、みんなタブレットで見たらこんなことしなくていいのになとか、あとラミネートでなんか施工体制台帳とかをなんか掲示すんのとかも、なんかなんでこんなことやんなきゃいけないのかなとか、日々そういうことは結構感じますね。紙が多いことに対して、まあしょうがないとは思うんですけどっていう言葉を吐かせてしまっている状況が僕にとっては非常に申し訳なく感じるんだけど。で、私が今いる会社は今の社長は、まあ、便利なものをどんどん取り入れよう、ただし全員で使いなさいっていうタイプの人なんですよね。僕らの周りの人でこうやってこうとやってこうって言っても、やっぱり先輩方がなかなかついてこないっていうのもあったんだけど、今その社長の息子さんが入ってきて、彼が率先してやるようになったら、だいぶ回るようにはなってきたなっていう感じですね、今はね、現在としては。僕も結構提案とかをするようにしてるんですけども、全く興味がないのか、聞いてはくれるんですけども、最終的にお前やれよっていう感じなのと、いざその時がした時に、いやお前言ったべやみたいな感じでぶん投げられたりとか、もう他人事っていう感じなんで。例えば、社内の雰囲気が
本当の敵なんであれば、雰囲気を良くするためにはどうしていくのかっていう、仮に上司がとかって話になるんであれば、じゃあ上司を切り崩すためにはどうしたらいいのかっていう方向に進まなきゃいけないんですけど、感覚的に敵は何ですか？いやでも敵は今のところでいくと僕以外全員ですね。反応もないんで。分かった。だとしたら基本的は別にこのままでよくねってみんなが思っちゃってる雰囲気が敵かな、うん、どう思います？やっぱり働かないおじさん、みんなで働いてみんなで稼いで、社会に貢献して自分の生活を豊かにしていけたらっていう思いじゃなくて、誰かがやってくれればっていう人たちが、じゃあ俺やりますよって言った人が少数派に回っていって、大多数はやりたいならやれ、やりたいやつがやればいいんじゃねえのっていう、で俺は関係ねえしっていうポジションを取ってしまうんで、だから大いなる敵はおそらく空気感なのかもしれないですね。あんまり関係ない話になってしまうかもしれないんですけども、社内的に書類が全部紙で、それがものすごいページ数があるんです。なんで現場を動かすのが仕事なのに、現場を動かす前の仕事でこんな何日も潰してなきゃなんないんだっていうことを言ってるんですね。一番痛く感じるのは土木なのではないか。うちの会社の場合はあれですね、そこら辺の書類全部事務方がやってるんで、ぶっちゃけその予算に関しても、現場サイドは組んでないです、うん、あくまで現場の施工管理の代理人は現場だ、まあ、施工に集中しろのスタイルだ、はい、その分だからやっぱり残業がほとんどないんですよね、うちの場合は。今までやってない会社がそれをやるとなると、やっぱり なかなかきついっていうのもわからないでもないですけど、変えちゃうと結構やっぱり短縮できる部分は結構あると思いますけどね。そうですね、だからいい意味で他人事、いやそこは俺の仕事じゃねえからっていうのを多分良しとするかしないかっていうところが大きな天下分かれ目なのかもしれないっていうふうにちょっと思ったりしますね。分業化っていうのは一つの非常に大きなポイントなんだとは思います。その分業の仕方が建設業界は僕は下手くそだなと思って見てはいるんですけど、ターゲットが全体の雰囲気だとして、そもそも変える必要ないよねとか、なんでやんなきゃいけねえんだろうっていう雰囲気っていうのは、その原因、根本原因って何なんでしょうかっていうところが分かんないと手の打ちようがないんですわ。じゃあその原因って何だと思いますかっていうところ、さあ結構深くなってきましたけど、なぜしないのかがちょっと分からないんです。